おはようございます。9月19日、モーニングショットをお届けしたいと思います。本日ドル円でございますが、売りの差し値をしないで143円の90ちょうどで売りを、ストップを144の丸ごと非常に狭いところに置いておきたいというふうに思いました。まあ、実際高値が、143円の948まで上がってまして、まあ、実際95とかは売れてないし、売れたのも、まあ、90台を確かに叩きましたけど、まあ、特に利食いをしております。今143円の62まで下がってまいりまして、まあ、もうちょっと持っていればよかったのかなと思いながらも、まあ、あまりにその買いが強くて、自分が142円台に乗っかったところから初めて今日売ったりもしていたので、そこから考えればですね、1円90銭も上持ち上げられてるわけですから、まあ、イメージ的にはですよ、もう全然違うと自分がかなり離れて外れてるなというふうに思ってまして、今ちょうど60が割れました。やっぱりこれは本邦の輸出が私売ってると思いますね今日。自分でもですね、この輸出に、まあ、今日ここを売らないでどこを売るんだというふうに書いたんですけど、まあ、社内レートが決まる関係もあって、この辺あたりからはしっかり売っていかないと多分ダメなんだろうというふうには思っております。一応買い戻しは、まあ、143の50ぐらいでイメージをしておりました。ユーロドルは様子見です。今日ユーロ円も様子見、ポンド円、オージー円、ニュージー円も様子見です。まあ、ドル円の相場感が思い切りずれたので、まあ、ちょっとそれをベースに考えてもしょうがないかなというふうに思いまして、今日は、全て様子見にいたしました。これで下がってきてくれてですね、もし50とかを割れてくるんだったら、まだ売ってても面白いかなと。逆に朝方飛びついて買ってしまったロングが取り残されていれば、上値がどんどん重たくなるでしょうから、その辺も踏まえてですね、今はまだ売りませんが、もしミドル割れて落ちてくるようだったら、特に40割れたら売るのは面白いなと、そんな気がしております。それでは、本日もよろしくどうぞお願い申し上げます。簡単ではございますが、モーニングショットこれで終了です。